これやってない。花粉症が悪化。ダメな習慣5選。花粉症つらい人。それ、実は、習慣に原因があるかも。今回は特別に、誰も教えてくれない、花粉症が悪化する習慣を紹介。特に5番目は、最悪な習慣なので、すぐ見返せるように保存してね。1、朝一の窓開け。モーニングアタックの原因に、夜間に地面に落ちた花粉が舞い上がります。2、ウールの服を着る。花粉の吸着力は、綿の10倍。外から大量の花粉を、家の中に持ち込むことに。3、鼻が詰まったら口呼吸。鼻フィルターを通さず、直接花粉を吸い込んでしまう。喉の炎症も加速させます。4、夜更かしと睡眠不足。自律神経が乱れると、免疫が暴走。アレルギー症状がさらに激しくなります。5、アルコール飲みすぎ。血管を広げて、鼻詰まりを悪化、ヒスタミンの放出を促しかゆみを引き起こします。花粉症が辛い人は、習慣を見直してみて。忘れないうちに保存してね。ぜひフォローして、拡散よろしくお願いします。